原骨山のたぬきさん、おっぱい飲んで、おっぱい揉んで、おっぱい飲んで、おっぱい揉んで、おっぱい。なんとか片付いたな。なんかさ、冒頭の挨拶がさ、完全におっぱい目線に入ったんやね最近過去2回3回ぐらいおっぱい目線の話になったけど、まあいいような気がするな。前回のあらすじ、なんか殴り合いで弟とさ和解したっていうさ、もうなんかよくわからんような和解の仕方してさ、俺はちょっとさ、え、こんなもんなん、お兄弟の関係でこんなもんなんって思い始めてきたところになりまして、まあちょっと冒頭の挨拶がおっぱい目線になったからといって R18 の指定には入れないから、俺の動画を R18 指定とは認めんからな。全年齢指定で動画としてアップするからな。そうだね。でかいの邪魔じゃね？いや確かにさ、でかすぎるのは邪魔かもしれないけどね、それなりに G カップとかそれぐらいの大きさだったらまだ OK だよ。でもむしろそれぐらいを折ってほしいなって思うよ。よし、とりあえずは倒れたものとかを直して何とか終了したのだが、それで兄さん、なんだい？分かってるよ、どうせ家もバレてるんだろ。ああ一人暮らしとしとどこやな。だからちゃんと帰ってやるよ。すごいいい家だなお前。ただし、ただしなんだお前どうしたこれ。というわけで、制服の補助に入ってきた、制作の補助に入ってくれた右から2番目のやつ、何なんだお前ニョロゾみたいな、ポケモンのニョロゾみたいなやつが入ってるけど、これ弟かコウキが俺の弟でもある、おたまくんです。はい、拍手というもちもちの拍手が飛ぶ。おいおい、拍手が聞こえないぞ。みんな、こんにちはNHK のお母さんと一緒みたいな感じの お兄さんみたいな、こんにちはみたいな感じだ。こんにちは。静かにしろー、この辺りだぞー。一番ボリュームが高いのはお前だよ。相変わらず、ドリフってますね。あ、僕はなんとか親方というものです。ごめん、親方の前の2文字がちょっと難しい感じすぎてさ、読めないんだ。未だに調べる気にもならない、ごめんな。以後、三好流行玉さん、玉さんって名前な。はい、お願いします。親方先輩さん、どうした今王道とキャラになんか目覚めたかお前。これはなかなかいいものですね。ほ、正直バカみたいだなとピオさんの先輩発言をいつも聞いてて思いましたが、え、なかなか来るものがありますね先輩。うん、待て、ちょっと待って、今追って気づいてならないんですけど。まあまあ、でもこんなことになるなんてね。え、あ、ちょっと飛ばしてもた、ごめん、主人公のちょっと何か発言飛ばしてもたけど、へーって何に対してへーって言ってるのかちょっと分からなかったけど、ごめんね。下手すると今帰っても喧嘩になったりして作業が止まってしまうかもしれないんだから、作業をある程度終わらせてからでいいだろ。あ、そういうことかね。姉子もそう思いますよね。そうね、確かに今抜けられるのは困りものね。だったら、あ、弟から志願した感じ、弟からちょっと志願した感じなんで今の感じ。まったくもう、姉子すいませんね。まったくだよ。でも少年が家と向かい合うって約束したんだ、だったらしっかりやろうぜ。はい、さーて残り日数は少なくなってるよ。そもそもさ、いつまでに仕上げないといけないっていうノルマがあったんだろうか。
ったと俺はそれを思っとったしさ、もしそれがあるんだったらさ、これまで作りなさすぎじゃないかって思うんやけど。ゲーム制作してるってことを忘れてるぐらいにゲーム制作の話が全然出てこなかったからな、お前最近。みんな気合を入れていくぜ。はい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 、へぇーはい、なんか変な声のやつが数人混ぜてたぞお前。ほんとだよね、最近ゲーム制作のゲの字も出てなかったからな、 3% ぐらい。今さら何言ってんだこいつっていうか。ちょっと待て、ちょっと待て、これこのその輪のさ、サイクルの部分みたいな語り始めてきたぞお前。ちょっと待て、生放送初めて6分ぐらいぞお前。え？どんなところでもそこが楽園へと変わる。え、弟編終わり？ちょっと待って、この辺で終わるんだったら前回のパートのうちに終わらせてもよかったんじゃないかって思うんやけど。人はその瞬間に大人になるのかもね。はい、だからそれまではどうかいい夢を。わあ、弟編終わった。すっごい序盤の中途半端なところで終わっちゃった。おい、こんな早終わるんだったらさ、前回のパートで終わらすべきだったな。さくらさんは完璧で、さくらさんは何でもできて、さくらさんは、言えばここに来る前は何をやっていたの？冴えない荒野を目指す楽園の僕、第8話。俺たちに翼なんてない。スタンダードエディション。確かにな。高橋さんの過去を触れられてないけど。なんなら弟編入る前なんかさ、高橋さんの過去のゲームでさ、なんか一悶着あってさ、その過去のことについて振り落としてゲーム勝負に勝ったのにもかかわらず教えてくれないという放置プレイをくれ忘れたからな。ようやく今回の方、俺たちに翼なんてないってね、なんなら俺元ネタ知っとるよこれ。俺たちに翼はないっていうエロゲーがあって、それが元になったなこれ。ちょっとアニメは見たことあるんやけどさ、序盤だけ。まあ、いや続きやろう。これだ、俺たち翼なんてない。残り3話のうち3話しかないんだこれ。で今回の親方のメッセージが、演出指示をとことん無視してスプリクトしてるが何話で。それダメだろお前。どんな感じなの今回。おっと、勇気のスバルないんや今回。あれ、どうした、ここはどうした、なんか異世界に飛ばされたみたいな始まり方しようね。うぶダメ、重い、え、出しちゃう。わざかさん、誰だ。誰。わざかさん、大阪さん、あなたは絶対もうボケラみたいな喋り方だよ。大阪さん、早く作ってくれませんか。締め切りまでもう5日もないんですよ。喋り方が淡泊やな。は？納期がギリギリすぎるって、あなたは俺がシナリオ書いてる間に遊んでたんですか。は？立ち絵の調整をやったりしてたら画面サイズの仕様が変更になったので、それに合わせて CG のサイズを変更したりしてた。はあ、こっちは頑張って急いで終わらせようとやってるのに、一日で終わっても良さそうなことに随分時間をかけているんですね。別にめんどくさいんだったらやめてもらっても構わないんですよ。他のプログラマーを探しますし、いや、いざとなったらもう全部自分でやりますんで、むしろその方が楽だったかもしれませんね。わあ、うざい。うざい。これだから自称スクリプターな人種は口だけのやつらばっかりで、ああ、いやだいやだ。思い出すんじゃない。あ、時間がないのに代わりのスクリプターを探せるのか。そんなことできるわけないでしょ。常識的に考えてくださいよ。だから急いでくれってお願いしてるんですからね。わあ、うざいよ。敬語を使ってるからってなんだと思ってるんだお前は。使ってるんだったらさっさと早く仕上げてくださいよ。時間はないんですから。何言ってるんだこいつ。それに
クリプトなんてパソコンとにらめっこしてただ文字を打つだけの簡単な仕事じゃないですか。あなたそれすらもできないんですか。わ、それ言っちゃあかんやつ。それぐらいわかるでしょ、子供じゃないんだし。わかってるんだよ。今がうちの一番大変な時なんですよ。うるさい、黙れ。だから急いでやってくださいね、スクリプターさん。強調してくるなお前。だからやってるんじゃないか。だいたい締め切りがギリギリだったのも全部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 お前が遅れたからせいじゃないか。なのに一人には遅れるのだって、どのツラーさらしてそういうことを言うんだ。ふざけるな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 ふざけるマジで来てた。あれ、ちょっと嫌な夢だったかも。ちょっとじゃなかったな今のは。4時じゃない、寝よう。今度は幸せな夢が見れますように。食べ物の夢とかさ、白滝のそばに肉置くんじゃねえよ。何ブラックの話の後にさ、焼肉のうまそうな話始めてんだお前は。つやー。第8話、俺たちに翼なんてない、スタンダードエディション。これは少年と私が出会う数ヶ月前のこと。あ、これ公務員として働きの時のさくらさんかな、うん、本日もお仕事お疲れ様でした。今日も仕事が終わったぞいなんてね、ちょっとニューゲームみたいなゾイ入れてきてんな。今日もお仕事頑張るぞいみたいな感じのね。さくら君お疲れ。お上司でいた。はい、どうもお疲れ様です。体は大丈夫かね。いや、本当に急に入院してすみませんでした。ああ、さっきのプロローグの後の話みたいな感じか。いやいやいや、別に責めているわけじゃないから。入院してびっくりしたよという単なる世間話なだけだからね。はあ、だに。いや、夜中にすごいお腹が痛いなと思ってたら腹痛で気絶してましたからね。正確には腹痛じゃなかったんですけど、気がついたら死にかけてたんですけど。もっと悪いじゃないか。死にかけましたから。こんなこと言われたら上司もさ半信半疑の状態だよ。自分で救急車呼んで乗る体験なんてなかなかできませんよ。できれば味わいたくはないね。だろうな。でしょ。その大変だったね。ストレス性の病気ですから原因となるものがなければ大丈夫ですよ。そうか、大変でしたけどね。どっちだよお前は。なので仕事量を多少は減らしてください。大丈夫よけど減らしてくださいって言って、ちょっと上司としてはなんかちょっと困るタイプの言い方だねお前。マジで。わかった、うん、わかった。だから落ち着いて。おっと失礼。でも本当にあの時の仕事量は半端じゃなかったですからね。ほうなんじゃ。てかさっきのゲーム作りじゃなくて普通の仕事の方の話だったん？それに関しては僕の方も申し訳なかったと思うよ。まさか9人の部署のうち6人が来れなくなるとか誰も想定してなかったか。やめて、繰り出し高いな。ブラック企業じゃここ。親の葬儀、出張、ノロ、子供が高熱にエトセトラ。正直呪われているんじゃねって言えるくらいには役に出来事が一気に襲いかかってきましたからね。なのこの部署なんか魔王軍に攻められる一歩手前の状態なの。あんな出来事は二度とごめんである。出張は2ヶ月前から決まっていたことだから許してあげてね。それはしょうがないよ。そういうところまで許せないほど自分の心は狭くないので問題ない。でもあの
地獄の1週間を乗り越えた瞬間に入院だったからな。どうしようかな。どうしようかな。これは給料を 2,3 倍に上げないとさくらさん許してくれないセーブだぞ。お前どうする。今度の部内の飲み会はおごってやるから、それでちゃってことで。それを狙っとったか、さくらさん。飲み会自分が出さなくていいということを狙ってたのか、お前は。ただんだけ、全然ゲットだぜ。なんだこれ、6。わざわざ6位出さんでいいんじゃん、お前。なになに、どうすればいいの、俺。え、ああ、これ、6なんかおっしゃったの、俺、間違えて。ああ、よかった。ただの先ほど美味しいものはないからね。しかし、どうした？さくらくんもいいお年なんだからこう、ね、さくらさんいくつなんだろうな、結局。まあ失礼。それってセクハラ？もっと上の方に訴えていい？ギクだったら俺毎回のことにさくらさんに対しておっぱいおっぱい言ってる俺はどうなるんだ。禁錮5年ぐらいになるのか。そういうことじゃなくて、何か気分転換というか頭を切り替える何かを持たないと君は潰れてしまいそうな感じがある。どんな感じですか。言葉でうまくは言えないんだが、なんかそんな空気をまとっているね。うん、ああ、なんか悪いこと自分で抱え込んでしまう感じのやつ。女性軽視とか侮蔑するわけではないんだが、極端な話で言うと彼氏を作るとかが手っ取り早いかな。うん、彼氏ができれば会うために時間を作る、そのために仕事をほどほどに頑張るみたいな感じかな。うん、よくわからん。これは男の部下に話すようなことだと思うんだけどね。まあひどい。それはつまり私が男の部下みたいだと。少なくとも普通の女性はあぐらかきながら焼酎をロックで頼みはしないね。ああでも逆に言えば普通の男性はそんなにおっぱいでかくないね。いや、お男性でおっぱいでかいってどうなったんだけど。ぐ、去年の年末にコンパニオンのお姉さんをはべらせていたのは忘れられない。あれは圧巻だったなと我ながら言う。確かにそんなことをやった気がする。話はそれてしまったが、君は仕事以外の趣味を見つけた方がいいということだね。あ、これで長くなるパターン。せっかくのアフターが台無しである。これはさっさと退散しよう。まあその辺はおいおいということでね。しかしだね。それではお疲れ様。おい、ちょっと。ほう、上司との雑談ほど無駄なものはないからな、俺としては。ふう、いい人なんだが話が長いのが欠点だと思う。こんなか弱い女性に向かって男の部下扱いはひどい。せめて猫みたいなとか猫っぽく言ってくれれば。はっ、世界中の人々が語尾ににゃんとつけて喋るっていいんじゃね。そうすれば世界平和になるかもしれない。にゃん。あー、別にさくらさんみたいなさ女性がにゃんって言うのは別にいいけどさ、40代後半とかの人がさ、にゃんって言っているのを想像してみ？地獄だぞ。もしくは、手に肉球をつけるとかさ。すごくね？こうやって天才の発想じゃね？そんなわけないか。何冷静に話したんだ、お前。大体、人類に肉があったが、ペンが持てなくなってしまうではないか。あ、そういうことか。そういう感じのことか、言うんかな、お前。ペンが持ちないということは、世の漫画家さんたちは揃って首を吊らなければならない。そうなると出版業だって何割か首を吊らないとダメで、本が作られないということになると、人は、人類は滅亡する。そんなわざわざボイスありで言わんでも分かっとるわ、お前。な、わけないか、なわけないかって。お前自分、ちょいちょい自分で言ったことに対してさ、わけないかとか否定で返ってくるよね、君。なんだお前の情緒は。でも、本業は仕方が原因の一つでもあるけど、
それだけが原因ではなかったと思う。本当にあれはどうしようもないことだったのだ。あの時は本当に参っていたからな。そんな男のいるところやめなさいよと誠には言われたが、他の人たちが迷惑かかると言ってそこに居続けた私も悪いけど、こうね、あーとにかくモヤモヤする。そうだ、こう言った時こそ、あ、これなんていうか、ちょっとエンターキー押した後にさ言う言葉大体に分かると思うよ。大体飲もうとかそういうことだろ。あ、ちょっと違った。あ、飲もうとか言うんじゃないかなと思っとったけどさ、あれ？俺のさくらさんの反応はそんな感じじゃなかった。文房具屋って、文房具屋って、あ、どうした？おっと、前方不意注意だったわ。ごめんなさい、大丈夫？ぶつかった少女に声をかける。あえー久しぶりだと思ったら、あれこんなところで出会うかね。あれ、何ファーストコンタクトこんなとこだったの。これ物語以前の話なのにさ、ここで一回会ってましたみたいな、そういうのいらないよ。何そのドラマティックな感じ。あ、人見知りなんじゃ。初対面の人に対してはやっぱ人見知りなんだ。さくらさん、さくらさんじゃないわ、高梨さん。風神の、え、新風の再来と言わんばかりの超スピードで駆け抜く少女。何だったの？後の後輩だよ、ゲーム作りの。程度が急ぐ様子でもあったのかしら。まあ、それよりも私の自分の様子を済ませましょう。マイペース。あれ、この文房具屋見たことあるな。あれこの文房具屋見たことあるんですけど、てか前回のパートで主人公と弟の殴り合いしたようなあの場所に似てるんですけどね。あれ、何この因果、この因果関係何？ここって文房具屋さんなのに、なんで本がこんなにあるのかしら。合ってるんじゃないの。このペースだったら知り合う前から主人公と合ってるんじゃないの。おるやー、主人公おるやー。あと並行して店長ができた。なんでレジの横にホットスナックの機械が導入されているの。めっちゃ暇な店なんてやってるし。知らんのか。知らんのかと言われても、今朝方いきなり業者から届いてびっくりだったんだけど。明日から試験的に導入してみようって言いましたよ。機械をいやらしく撫で回しているバイト。それって初耳な気もするんだけれど。店長には1ヶ月くらい前に言ったじゃないですか。そんな承認したかな。まあ、店長がゲリッピーになってる時を見計らってそのタイミングで進言したというのは事実ですけどね。そういうところじゃないところに進言して、とりあえずオッケーって言わせるあたり、さすがだね君。いやいや、それはちょっとダメだろ。人として、あ、ちなみに油使うフライヤーは本についたら嫌なんで取り扱いませんよ。少なくともその言葉が聞けただけで嬉しいよ。妥協してる。ちなみにレンタルなんで取り扱いには注意よ。撤去しような。全部自由にバッテリーバイトがいる店なのね。ああ、後の後輩だよ、ゲーム作りの。ここは最近見つけてきたばっかりだからよく分からなかったけど、アルバイトと店長だけ切り盛りしてるのかしら。だあすっごい気になる頭のやつ出てきたけど、誰だお前は。わっ、バケモンの、こういう時は
バク食え、バク食え、悪霊退散、爆霊退散、払ったまの、清ったまの、かー、ぴょこいとこちらに向かって頭を下げる人。人だった？おお、おかえり、ハニー。どこがハニーじゃん、お前。メスか、これは。マジで？つば、こんな表現されてどんな顔しとんだ妻、お前ブルドッグが、お前お帰りなさい奥さん、人だったのか。なんだその反応するような顔の妻って、見てみたいわ、ちゃんとしたのを見てみたいわ、お前泣き声。もうそれ聞いたら人気じゃないんだろうなって思ってしまうような泣き声。え、この騒ぎは何だって、聞いてくださいよ、ソフトバンクホットスラックを置くのはダメだって言うんですよ。そらな、ハニーだってダメだって言っただろ。本当にダメって言ったのか今。まったくだよな。会話できてんのかよ。会話できている。ああ、わかった、ご飯はいつものやつを用意しておいたから。何、高級缶詰、それともビタミンナンバーワン。恥ずかしいじゃないか、こんなところでそんなこと言うなよ。なんて言ったんだ。あのでちょ、本当に人気なのかしら。なんて言ったんだ。お前ちょっと雑なこと言うなお前。タイトルコールすらちゃんとも言えないのかお前は。お前奥さんかっこ人間がいなくなり、お店にはバイトと店長、そしてお客の私が取り残された。じゃあこれならどうだ。諦めの悪いバイトは次の手を出すようだ。これからの時期にぴったり、おでんの機械、パッパパーン。これだったらどうです。これなら暖房器具の代わりにもなって電気代も節約できるって寸法よ。なるか。もうじき寒くなってくるから導入は早めにしないとね。待って、何かおかしい。おでんか、ちょっと考えてる。乗っちゃった。冬季限定でやるというのも割といいかもしれない。ここ本屋だろうが、コンビニにするんかよってなってしまってるけどさ、このままだったら本当にコンビニになっちゃうよお前。店長でしょでしょ、冒険しましょうよ。冒険どこか、ね、なんか違う世界に踏み入れようとしてるよな。やっぱり寒い日にはおでんですよね。いいねいいね、お酒なんかも入れてみるか。あ、ちょっとまだお前隠し味入れるなお前。おでんだけでも冒険なのにさ、さらに冒険精神入れてくるなお前。おいいね、俺気に入っちゃったよ。卸天文の酒屋に今度問い合わせの電話でも入れてみるかな。あ、ちょっと店長の頭の中でお酒8割ぐらいになってきてるんだよ。おだ、そういうところが おでん2割ぐらいになってきたらお前。店長、いいことだけどお店のコンプセプト忘れないで。ここは何のお店だったか思い出して。店長も乗り気でよかった、感動した。感動の余地なんてなかったわよね。しかしおでんは昆布の染みたあの大根がたまらないんすよね。はあ、あ、昆布入れたらさ、他のが全部海藻臭くなるわけだし。あれ、方向性の違い。お出汁って言ったら薄口醤油みりん塩で味付けされていて、具材からの味も染み出してほんのりとした甘みの出汁だろ。なんかすごいおでんにこだわっとんな。は、そんな鍋底まで見えかねない透明な出汁のどこがいいんですか。やはり濃口醤油にみりん塩ですよ。それでちくわぶは必須。は、それって本気で言ってるの。練り物まがいのものはちくわが食えなかった貧乏人が考えついたものなんだぜ。ちくわに卵と大根の3種類がおでんのトップスターだろ。その均衡を崩すなんてまだまだお子ちゃまだな。負けじと反論する店長。何これ、
おでんの方向性の違いで解散しそうな感じなんですけど、日本人ほど食べ物の話に熱くなる国民のいないわよね。今日は何も買わないでいいや。鎌倉は半分入れろ、あ、鎌倉半分入れろか。今晩はおでんを食べるかな。あ、ちょっと食外されてるやんお前。ちくわとちくわぶが両方とも置いてある店でね。ふう、家に帰って真っ先にやることはパソコンをつけること。こんなの一人身じゃないとできないことよね。悲しくなんかないよ。本当だよ。さてと、あら、寺田さんから。すいません、急な仕事の依頼を受け負ってもらってもいいですか。ふむふむ。40系の文書、素材はすべて揃っている。これなら3日で片付くかな。いいですよっと。送信。私はこうやって暇を見てはゲームのプログラムの仕事を手伝っている。と言っても本当のお仕事があれなので無償でのお手伝いだけどね。え？もう帰ってきた。早いな。ありがとうございますって言われる人が全部失礼して、最後に言ってやるのが高坂さんだけだったので助かります。調子がいいな。これが今回のファイルです。はいはい、じゃあダウンロードと。こうやって仕事を受けようのも私の趣味みたいなものだ。交流と言いながら真っ先に他人の作品を見ることができる。一番最初にゲームという形になったその作品に触れることができるという利点。それが楽しくてこれをやっているのである。なるほど。寺田さん、今度はアイドルもの。タイトルから見るに愛にハマったので、あのアニメに。なんでタイトルだったんだ、ちょっと気になるな。確か前はプラスバンド部の物語をテーマにしたやつだったもんね。プラスバンド部、人によっていろいろ作風は違う。この人のようにその時何にハマっているのかが分かる人もいれば、ガチガチのハイファンタジーで攻めてきたりする人と多種多様である。ある、とりあえず1週間ほどでできると思うのでお待ちくださいね。え、3日で行ってきたのに長く見積もっているのはどうしてかって？そりゃ何事もなかったら3日で終わるだろうけど、その途中で何かトラブルが起きないとは言い切れないからね。そうやな。そして組み上げた作品をチェックして1日、パッケージ化とか使った素材のサイトとかの表記で1日、最後にもう一度チェックして完成。そうやって全部で6日なのだ。多分組み上げた表記は1日でできるかもしれないけど、でも相手は予定していた日付よりも早く来てほしい。私は自分のペースでできてかなり嬉しい。ウィン&ウィンな関係なのよ。これはあくまで私がやっていることだからね。他の制作者が同じことをやっているとは限らないから、さっき言ったことを真に受けたりなんかしないでね。わかりました。本当に感謝感激周期感動です。周期って誰だお前。この人何歳なんだろう。ネットを通じると相手の年齢がよく全くわからないわね。あ、真に受けたりって言って、ね、マギに受けたりって思うか。全然読めてなかったちゃんと。もうそんな時間と言っても大した会議じゃないんだろうけど、やれやれ。あれ、ああ、これ、ああ、この時代からこういうソフトを使っとんやな。ちょっとエンターキーに見てさ、高坂美和とさくらさんの次に誰が出てくる、ちょっと見てみよう。最後の最後、こんばんは、誰が出てくる、どんなのが出てくる。いつも通りその場所に着く。するとお前かー。